20年の時を経て怪獣が再び日本へ帰ってくる。その名はまたか。この冬全国公開。海賊の王者を目指す実写映画、あの愉快で楽しい仲間たちがスクリーンに登場する。上映中の録画は犯罪です。さあ映画を楽しみましょう。雨が降っていた。仕事の帰り、ふと立ち寄ったコンビニの前に小さな段ボール箱があった。中にはずぶ濡れの子犬、ゴールデンレトリバーの男の子だった。その子は誰かを探すようにじっと僕の目を見ていた。寒さよりも寂しさに震えているように見えた。僕は迷わずその子をタオルに包み、自分の車に乗せた。フロントガラスに打ちつける雨の音がなぜか少し優しく感じた。僕はその子をレインと名付けた。雨の日に出会ったから、それが理由だった。レインはすぐに僕の生活の中心になった。元気いっぱいでいつも僕の後をついてくる。車に乗るのが大好きで、助手席の窓から風を受けながらまるで世界を感じているように目を細めていた。休日のドライブ、目的地なんていらなかった。レインがいればそれだけで楽しかった。ある日の夕方、僕たちは海辺の駐車場に車を止めた。夕日がゆっくりと沈んでいく。オレンジ色の光がレインの毛並みを照らしていた。僕はレインに言った。俺と出会ってくれてありがとう。レインはまるでその言葉を理解したように嬉しそうに僕を見つめていた。あの光景は今でもはっきり覚えている。季節がいくつも過ぎていった。春には桜の下を歩き、夏には川で水遊び、秋は落ち葉の中を駆け回り、冬はこたつで眠った。その笑顔が僕の1年だった。それから13年の月日が流れた。レインは白い毛が混じる老犬になっていた。最近少し元気がない。食欲も落ち、歩くのも辛そうだ。病院で告げられた言葉、もう長くはないかもしれません。僕は覚悟を決めた。レインが最後に笑顔でいられるように、もう一度あの海へ行こう。助手席にそっとレインを乗せた。もう自分で立つこともできないレインは窓の外を静かに見つめていた。海辺の駐車場に着くと夕日がちょうど沈むところだった。僕はレインを抱きしめ、涙声で「ありがとうレイン、もう頑張らなくていいんだ」と伝えた。するとレインは僕の顔を一度だけゆっくりと舐めた。そして安心したように目を閉じた。夕日が沈みきる頃、海からの風が静かに吹いた。それから数年が経った。今も僕は時々あの海へドライブに行く。助手席にはもう誰もいない。けれど不思議と寂しくはない。窓を開けると風が頬を撫でていく。ああ、またレインが風を感じてるんだな。雨の夜に出会った小さな瞳が震えながら僕を見てた。そっと差し出したぬくもりのタオル、二人の時間が動き出した。君がくれた何気ない日々、世界が少し優しくなった。風を感じて君を思い出す。あの
時の流れは少しだけ速くて君の毛並みに光がにじむ